こんにちは。男性の皆さんは気になる女性が自分のことをどう思っているのかということについてとても気になりますよね。しかし女性は好きな人に対して本心を隠したがるものです。そのため男性には女性の気持ちがよくわからないと感じることが多いでしょう。でもどんなに本心を隠しても瞳は正直になるものです。無意識のうちに瞳からサインを送ってしまうのは女性の本能的なもの。いくら隠したつもりでも目は口ほどに物を言うと言われるくらい本心がバレやすいのです。気になる女性の気持ちを探るためには瞳を観察するべきと言えます。女性の瞳を見ればすぐにわかる女性の気持ちのサインについてご紹介していきますので見ていきましょう。1、女性の目元の状態はどうなっている。相手に対して女性がどんな態度をとっていても瞳は正直に反応します。女性と一緒にいる時に女性の瞳に注目してみましょう。女性の目元が緩んでいたり微笑んでいたりするのであれば期待できるサインかも。なぜなら目元は好意を持っている相手に対して緩む傾向があるのです。女性の態度がどんなに冷静だったりそっけない気がしていても目元が緩んでいるかを確認しましょう。微笑むような目元であれば少なからず好意を持っていると考えられるでしょう。現時点でただの友人であったとしても相手はあなたに対して悪い印象は持っていないはずです。逆に口元は微笑んでいるように見えても目元が微笑んでいない場合は営業スマイルの可能性があります。脈があるかどうかというよりもまだあなたのことをよく知らない状態である可能性が高いです。ですのであまり知らない相手の場合判断は待った方がベタ。徐々に距離が縮まり次第に目元に変化が出たら気持ちに変化が出てきた証拠となります。目元の緩みや微笑みはチェックポイントですが相手との関係性によって多少の違いがあることも覚えておきましょう。2、別の女性と話している時の反応は。気になる女性と別の女性がいるシチュエーションで別の女性と会話をしている時の女性の反応はどうでしょうか。あなたが楽しそうに別の女性と話しているのを見て気になる女性の瞳は次に紹介するような瞳になっているでしょうか。気になる女性の目元が不安そうだったり不満がありそうな感じであればあなたが別の女性と楽しそうなことに嫉妬している可能性があります。特に会話に参加せずただあなたたちを不安そうな目で見ているのなら気になる女性はあなたが取られてしまうのではという不安を持っているかもしれません。この時気になる女性は平静さを装おうと口元だけは微笑むような感じでも目元が違うはず。目元が曇っているようで不安そうな瞳であればもしかしたら気になる女性はあなたに気があるかもしれないということです。ただし顔全体に不満そうな場合は単につまらないと感じている場合もあるので何に対して不満なのかはケースバイケースとなります。会話がつまらないと思っているのかあなたが別の女性と会話していることがつまらないと思っているのかは状況判断となるでしょう。そして大人数でいる中で別の女性と会話をしていたら気になる彼女の視線を感じることありませんか。これも同じようにあなたが別の女性と話していることが気になっている証拠。あまり離れすぎていると瞳を観察することは難しいかもしれませんが確認できる範囲であれば瞳をチェックしてみると良いでしょう。女性は嫉妬深い生き物だと言われています。そのためどんなに隠したとしても瞳に嫉妬心が現れてしまうのです。3、自分と会話をしている時の瞳は。気になる女性と2人で会話をしている時彼女の瞳がどうなのかチェックしてみましょう。女性は気になる男性といると瞳孔が開く傾向にあります。なぜ黒目が大きく開くのでしょうか。実はこの黒目が大きく開くというのは男女ともにあります。しかし男性と女性の黒目が大きく開くポイントは少々違うのです。男性は性的要素を含んだものや相手に対して瞳孔が開く傾向があると言われています。女性は男性の性的要素を含んだものを見せても瞳孔が開くわけではありません。
この違いは男性ホルモンと女性ホルモンの違いによって起こるそう。話をしている時に気になる女性の動向が開いていたら、少なくとも何らかの行為があると考えられます。そのため会話をしている時の気になる女性の瞳を見つめてみると良いでしょう。目元がとろけそうになっていたり、瞳孔が開いているのならチャンスがあるかもしれません。瞳が潤んでいるような状況なら、彼女になりたいと思っている気持ち。瞳孔が開いている場合、相手に共鳴しやすい傾向があります。無意識に相手のことを好きになってしまうこともあるのです。女性の瞳孔が開いていたら、あなたも気になる女性を見つめたり、優しくしたりするのも効果的だと言えます。4. 女性と会った時のリアクションは。偶然に気になる女性と会った時、女性はどんなリアクションを取るのか見てみましょう。気になる女性が自分に対してどんな状態になっているでしょうか。営業スマイルではなく、自然に微笑む感じであれば、少なからず嫌だという感情は持っていないと言えます。男性に微笑み、目元が喜んでいるのなら脈ありかも。さらに小さく手を振るなら期待できるリアクションです。気になる女性は素直に嬉しいと感じている証拠なので、あなたに会えたことを喜んでいると捉えて良いでしょう。頻繁に目が合い、その度に笑顔を向けてくれるのであれば期待できますね。逆に全く何も反応がなかったり、目元が微笑んでいない場合は気にしていないということになります。ただしこの場合もその時点でのこと。意識していないというだけで望みが全くないとは限りません。お互いの距離を縮めることで気持ちが変わることもあるのです。そのため段階的に様子を見て瞳のチェックをしていきましょう。ある日突然目元が緩み、リアクションをしてくれるようになるかもしれませんよ。 5. 目をそらされた、どういう心理？気になる女性と目が合ったのに目をそらされてしまったという経験ありませんか？目をそらされるとちょっとショックですよね。この目をそらすという行為は、絶対にあなたを嫌っているということではありません。なぜなら女性は好きだけど避けてしまうという習性も持っているからです。なぜ好きなのに目をそらすような行動をとってしまうのでしょうか。これは少しネガティブな女性に多い行動です。自分が好きな相手に嫌われたくないという本能が働き、目をそらしてしまうこともあるんですよ。好きなのに避けるという天の弱的な心理は男性には理解しづらいかもしれません。しかし自分にあまり自信がない女性や恋愛経験が浅い女性は、こういった防衛本能が働いてしまうのです。仮に一緒に話していても男性に嫌われるんじゃないかと気になってしまいます。そのため一緒にいる男性としては、気になる女性は自分に気がないと判断してしまうでしょう。そこで目線をそらす女性が好意があるかどうか判断するポイントがあります。先にあなたが気になる女性を見ていた状態で目をそらされたなら、あなたに好意があるとは限りません。逆に女性があなたを見ていてそらされた場合は、好きなのに避けている可能性があります。女性は本能で好きな人を見てしまっていることが男性に比べて多いのです。なので女性からの視線で見られていたのなら、確率的に気があるかもしれません。男性は街中などで綺麗な女性やセクシーな女性を目で追いますが、女性はもっと現実的です。ですので女性から目をそらされても、それがどちらからの視線かによって判断しましょう。女性は心を上手に隠せる生き物です。しかし目だけは真実を隠しきれないと言えるでしょう。どんなに頑張って男性を好きじゃないふりをしていても、瞳を見れば一発で分かってしまいます。相手に好意があれば、隠しきれない溢れる嬉しさが瞳ににじみ出てしまうのです。女心は難しいと嘆く男性は、女性の瞳をチェックすると良いでしょう。もちろん 100% 正解かどうかは分かりませんが、ある程度の判断はできるはずですよ。気になる女性へのアタックを始める前に、気になる女性が脈ありかどうか瞳をチェックして見極めてみましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画を気に入っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。